ケープラです。今回は森林浴気分を味わえる賃貸物件を見ていきましょう。最寄り駅は千駄木駅徒歩2分の 2LDK。 まずは洋室 7.23 畳、南向きなので日当たりが抜群。キッチンは白基調で3つ口コンログリル付きです。 LDK 部分は 10.29 畳、大きな窓からは緑が見えてとってもリラックスできちゃいます。お風呂は追い焚き機能、浴室乾燥機付きです。もう一つの洋室は 6.43 畳、木目調の床と窓から入ってくる日の光でほっこりできる空間になりそう。最後はお庭、こぼれ日が心地いいです。お問い合わせお待ちしております。